はい、今回はハイブリッド豊胸のリスクとデメリットについて紹介していこうと思います。ハイブリッド豊胸はね、当院アバン東京でもとても人気の施術で、このね、シリコンバック豊胸で使われているこのシリコンを入れて、そして脂肪注入豊胸ですね、脂肪吸引して取った脂肪を上からコーティングするっていう施術方法なんですけど、やっぱりね、シリコンバック豊胸でも脂肪豊胸でも両方のね、メリットもあってデメリットもあるんですけど、例えばシリコンバック豊胸だったらやっぱりこのね、バッグをね、そのまま入れちゃうとどうしてもこの人工感というかね、やっぱりよく SNS とかでも流れてきますけど、なんか明らかにこのシリコンが入っているような違和感のあるバストになっている人とかいたりとか、あと脂肪注入豊胸はですね、とても自然で本当にバレない施術ではあるんですけど、どうしてもやっぱり体重の増減があったりとかすると脂肪が減ったりとか、本当に体質によっては全然残らなかったっていう人もいますし、何よりしこりとかね、そういったリスクとかもあるのでね、そういったところでやはり両方のね、いいところ取りができるっていうところで、ハイブリッド豊胸っていうのはしっかりと確実にシリコンバッグで大きさを2カップ以上上げてあげて、かつこの皮膚の上から浮き出てくるシリコン感を埋めるために脂肪注入豊胸でなだらかにするということで、一度に大きさを求めてかつ自然にできるっていうのがハイブリッド豊胸の最大のメリットだと思うんで、僕的にはすごいね、とてもいい施術だと思いますね。ただそんなね、ハイブリッド豊胸なんですけどね、今回はね、いいところばっかりではないというのはね、皆さんもご存知だと思うんで、リスクデメリットについて紹介していこうかなと思いますね。まず感染ですね。このシリコンバッグ豊胸で使われているこのシリコンですね、これ人工物で異物なので、どんな施術でもそうなんですけど、異物ヒアルロン酸でもね、糸リフトでもそうですけど、異物を入れる、埋没の糸とかもそうですよね、どんなものでもそうなんですけど、何かを体内に入れるっていうことは、その時に、細菌が、付着していると、その細菌が付着したものが体内に入ってしまって細菌が増殖してしまうと、感染というものが起こる可能性がありますね。これは本当にもう美容施術どんなものでもそうなんですけど、感染は起こるリスクはあります。ヒアルロン酸をちょっと顎に入れるとか、二重埋没で二重を作るときとか、糸リフトを入れるときも感染のリスクはありますし、こういうね、シリコンバッグを入れたりとか、脂肪注入豊胸で脂肪注入するときでも、その脂肪に、細菌が付着していて、細菌が増殖してしまうと感染のリスクが起こりますね。で、一般的にね、ハイブリッド豊胸なんかで、感染が起こるとすると、大体はね、1週間前後で起こることが多いですね。なので、1週間前後で発熱38度以上の熱とか、局所的な一部、とても赤いとかとても痛いとか、発熱、赤み、痛み、そういった症状がね、強い場合はね、来ていただいて、治療する形ですね。僕、ハイブリッド豊胸で感染したこと一度もないんですけど、脂肪注入豊胸でね、感染したことがあって、それの経過については、過去のね、YouTube 動画を遡ってもらえればわかるんですけど、大体適切な抗生剤を点滴すれば治るんですけど、場合によってはですね、この一度入れたシリコンを出さないといけないっていうリスクも、考えれますね。ただ僕結構ハイブリッド豊胸で、注意していることは、このシリコンバッグ豊胸を注入するときに YouTube 動画、施術のやつを見てもらったら分かると思うんですけど、この白じゃないんですよね。うがいとかでね、使われているポピドン用土、イソジンの、液をもう本当にシリコンバッグを入れるときに全体に浸して、そのまま体内に入れてるんですよね。で、これなんで僕がこうやってるかって言うと、アメリカのね、美容外科学会でね、推奨されている方法で、やっぱりそのね、シリコンバッグを入れるときに、感染するので、その時にね、ポビドン用土イソジンっていうのは結構ね、広い抗菌性があってですね、かなりね、ほとんど、地球上で確か2種類のね、細菌以外はね、滅菌できるんですよね。なのでシリコンバッグを覆ってあげて、そのまま入れてあげると、ほぼね、確実に、感染を防げるんじゃないかなと思うんでね、僕はその方法で、ハイブリッド豊胸は行ってますね。またシリコンバッグ豊胸で感染したことがないので、その方法でやってるので感染したことはない、かつハイブリッド豊胸の脂肪注入もですね、あんまり大量に入れるというよりは、デコルテとかね、やっぱりこのね、谷間のところ、成虫部分がね、シリコンだけがどうしても浮いてしまうので、そういったところの皮下のね、ところにコーティング目的で入れるので、一度に例えば300以上とか、ハイブリッド豊胸で、300cc 以上の脂肪を片側に入れるというのはまずないので、そういったところで注入量がね、少しやっぱり脂肪注入より下がるというところでは、その分感染率も低いというところで、ハイブリッドと豊胸では今のところね、感染したことはないですけど、一応感染のリスクはあると思って受けていただきたいですね。次はしこりですね。これは本当にね、脂肪注入をするときは全ての部位で気にしないといけないことですね。脂肪注入ね、例えば豊胸だけじゃなくてね、例えば目の下とかそういったところでもしこりになるリスクはあるんですけど、脂肪注入したところに、脂肪細胞に、新しい血管が入って栄養が行き渡って初めて脂肪が定着
着します。例えばですけど、一塊で入った脂肪の周りには血管が来て栄養がいくんですけど、その中には血流が届かずに、脂肪がちょっとね壊死してしまって繊維化反応が起こって硬くなってしこりができる。または、周りを覆い囲ったところの中のオイルシストってね、液状のドロドロした脂肪だけがなんか残って塊ダマになったりするという可能性は全然ありえますね。このしこりなんですけど、これもねハイブリッド包茎だとねそんなに多くは入れないのと、やっぱり皮下にコーティング目的で入れるので結構ねできやすい層っていうのがしこりはあって、乳腺下の層にね、入れる時にしこりができやすいんですよね。バストっていうのは皮膚があって乳腺組織ですね。母乳で育児する時に発達する組織が乳腺ですね。でその下に筋肉大胸筋があって、こういうね肋骨があって、その下にまた肺があるっていう構造なんですけど、大体その乳腺の下の層、乳腺下っていう層にね脂肪注入だと、結構脂肪をしっかりと入れてあげないと形がね丸くならないんですよね。その層が一番丸みを出せるので、そこにね脂肪注入しないといけないんですけど、やっぱり乳腺下の層っていうのはね大胸筋の膜が張ってるんですけど、膜の上に入れるのでやっぱり血流がね結構悪いんですよね。でその層に入った脂肪がしこりになるリスクが高いんですけど、ハイブリッド包茎はねやっぱりそこの乳腺下の層で丸みを出してあげるためにシリコンバッグを入れてあげて、で脂肪注入で皮下でコーティングする、または大胸筋の中にも脂肪注入入れてボリュームを出すっていう方法を僕はとっているので、しこりのリスクもねかなり下がりますね。ただ1回だけねただ僕もねハイブリッド包茎でしこりはできたことはありますね。ただそのしこりも本当に表面にできたちょっとしたオイルシストっていう液状のものなので、本当にね1分以内、本当に30秒ぐらいで針でチューッと吸って取り出せるものなので、そんなに、しこりというかねしこりはしこりなんですけど、全然、焦る必要もなく対処できるものなので、そこはねハイブリッド包茎リスクとしては、しこりはリスクはありますけど、リスクの発生率とリスクの重症度がね、かなり少ないかなと思いますね。次に傷跡ですね。やっぱり傷跡はどうしてもありますよね。ハイブリッド包茎でねハイブリッド包茎、シリコンバッグ包茎で大事なのが傷跡なんですけど、やっぱりこの脇のところか乳房下縁どっちかからこのシリコンバッグを入れるので 3.5 センチから4センチほどで、400cc とか 500cc の大きいものを入れようと思うと5センチとかね6センチとかの傷ができるんですけど、傷跡っていうのはねどんなに綺麗になってもやっぱりうっすらと残りますね。白くうっすらと残るので、ほぼ見えなくはなるんですけど、その傷跡が、残る前提で受けてもらった方がいいかなと思いますね。で場合によってはねタバコとか吸われてる方とかね結構赤みで盛り上がったりとか、結構傷跡に関してはかなり慎重に、適切に扱う必要があるんですけど、適切なね保湿ですね、適切な保湿をしてあげて、物理的刺激をあまり加えないっていうのが非常に大事になってきますね。僕はね結構ね脇か乳房下縁だったら結構脇の方をおすすめしてるんですけど、脇ってねシワがあるじゃないですか、本来自然にできている。それに沿って切開するので、大体そのシワに沿って、傷ができて、半年から1年ぐらいで徐々に治っていく形なので、そうするとね治ってきた状態でもともとある赤いシワとか線に沿ってできるので、本当に綺麗に治る人はねわからないぐらいにはなるんですけど、やっぱりねどうしても一定数ちょっと赤みが残ったりとかね白くなったりする可能性はあると思って受けてもらいたいかなと思いますね。次にね押さえておかないといけないのがね皮膜拘縮ってやつね。やっぱりこのシリコンバッグを入れるとこれやっぱり異物なので、この異物を排除しようとする、体の反応が起こるんですよね。で、マクロファージとかねいろんな好中球とかいろんな僕たち人体のね体を守ってくれる細胞が集まって、この周辺に膜を作ってこいつを封じ込めようとするんですね。本当に人体ってすごい面白いんですけど、これ取り出す時にねこの皮膜って言ってね白い膜がこのシリコンを覆ってるんですけど、その膜が本当に過剰に、形成されると皮膜拘縮って言って膜が硬く触れる時がありますね。でそれがちょっと硬くなりすぎるとシリコンバッグがね硬くなってちょっとお胸を触った時とかすごい硬いような感じに、感じる時があります。結構ねアメリカとかだと皮膜拘縮がね問題になってるんですけど、皮膜拘縮のねリスクを下げるためにね僕使ってるモディバなんですけど、ちょっと表面がざらついてるんですよね。表面が結構ツルツルの方が感触もいいと思われてる方いると思うんですけど、実はちょっとざらついてる方が皮膜拘縮のリスクとか下がるので、そういった点でね僕はモディバ結構ねエルゴノミクス2は非常にいい種類のシリコンだと思うんで、僕はね今現時点でね昔はねちょっと違うペアルとかも使ってたんで、ペアルも結構ザラなのでちょっとしたザラつきはあるのでいいと思うんですけど、モディバがねやっぱり一番人気でいいと思うので、僕はね今現在モディバを主流に使ってますね。ペアルとかもいいとは思いますけど、でこの皮膜拘縮なんですけど、やっぱりその炎症作用ですね。タバコとか吸ってたりとか、あと大きすぎるサイズ入れたりとか、あと出血があったり、前回、ヒアルロン酸とかアクアフィリング包茎とかで一回ちょっとねバストの組織が転移化している場合とかにはちょっとね起こりやすいっていうのがあります
ますね。ただこのね本当にねハイブリッド包協の一つのメリットなんですけど、やっぱり脂肪ってね結構抗炎症効果があるんですよね。シリコンバッグを入れてあげて、その上から、脂肪を入れてあげると、脂肪細胞からね抗炎症効果の出るサイトカインが出るんですけど、それによって皮膜拘縮のリスクが下がるっていうね論文があるんですけど、やっぱりね僕もそのハイブリッド包協で皮膜拘縮できたことないので、そこはねやっぱり一つリスクとしてもちろんゼロではないんですけど、リスクが下がるという点ではね結構ハイブリッド包協いいかなと思いますけどね。次、皮膚の引き連れですね。これねどうしてもちょっと起こる可能性はあるんですけど、大きすぎるシリコンを入れたりとか、あとはある程度ねそのバストの組織が硬いとか柔らかいとか、あと乳腺が発達しているとかしていないとか、胸郭の変形とか個人差がかなりあるんですよね。でシリコンバッグをね挿入するときにその乳腺下の層を剥離するんですけど、その組織がねかなり柔らかくてスーッと剥離できる人と、結構硬くて本当に剥離が大変でシリコン入れてもパツパツの人、皮膚が全然伸びない人とかね結構ね個人差がありますね。でやっぱり皮膚がどうしてもパツパツで、乳腺組織の発達もちょっと薄くてですね、シリコンがちょっと浮いちゃって、パツパツのところにシリコン入れてこうグーってやった時にね、このシリコンの、ね、波打ったね感じが出るのが、皮膚の引き連れとかねリップリングって言われているものなんですけど、そういうのはねどうしても出る可能性はありますね、シリコンバッグを挿入すると。ただこれもねハイブリッド包協ねリスクではあるんですけど、そのねリップリングが起こりやすい皮膚のところに脂肪を注入することによって、皮膚をね伸ばすことができるんですよね。そうすると、定着はね結構ねやっぱり皮膚が薄い人とかね硬い人はね定着はちょっと弱いんですけど、脂肪細胞が、定着が弱くて 100% 入れたものが例えば2割しか残らなかったとしても、1回100入れたもので押された皮膚が若干伸びてリップリングとかが起こるリスクっていうのは相対的にね下がるんですよね。なのでシリコンバッグ包協だとね単体ではねリップリング起こったことあるんですけど、ハイブリッド包協併用するとリップリング起こったことは今のところないので、そこはねやはりリスクとしてはあるんですけど、本当にねハイブリッド包協はシリコンバッグと脂肪注入包協両方のリスクあるけど、両方のリスクを下げるっていうのがねかなりそういった点ではいいかなと思いますね。はい、次、ダウンタイムがきついっていうことですね。これね結構ね本当にねきついので、ぜひね僕のね YouTube チャンネルでね毎日の経過を、送ってくださった方のご協力のもとで、経過のリアルを見れると思うので、ぜひね見てほしいんですけど、やっぱりハイブリッド包協一番おそらく、太ももの全周脂肪吸引とハイブリッド包協、この2つがねやっぱりボディの施術だとかなりダウンタイムきついかなと思いますね。肋骨リモデリングとかでちょっとね肋骨を折るとか、よりも全然ねハイブリッド包協の方がダウンタイムはきついと思うので、見てもらったら分かると思うんですけど、やっぱり1週間ぐらいはね結構痛くてね大変っていう人がいますね。で起き上がったりする動作とかの時も胸も痛いし、圧迫感とかも非常に強いっていうのもありますし、かなりねダウンタイムはきついかなと思いますね。かつね太もも全周ハイブリッド包協なんかを知った時にはね太ももは痛いしもう胸も痛いしで結構ねきついとは思うのでね、ダウンタイムは確保して受けていただきたいかなと思いますね。で 2,3 日はねお仕事休んでいただいた方がいいと思うんですけど、次の日からね働きに行っている方とかも、一定数いたりはするのでね、そういった人のYouTube のダウンタイム経過とかもあるので、ぜひね参考にしてもらったらいいんですけど、できたら 2,3 日は最低休んで、1週間休めるならね休んで大変だと思うので、ゆっくり徐々に回復していくっていうのを見越して受けてもらった方がいいかなと思いますね。はい、次、費用が高いというところですね。これはねやっぱりどうしてもねシリコンバッグ包協と脂肪注入包協両方の両方の施術を一気にやるので、どうしても費用がねシリコンバッグ包協単体、脂肪注入包協単体より高くなってしまいますね。ただシリコンバッグ包協を受けた後に後から脂肪注入包協するっていう、後からハイブリッド包協みたいなのも結構ね流行っているんですけど、2回に分けるよりは1回でやった方が施術としては費用も抑えれますし、何よりねやっぱりそのリップリングとか皮膜拘縮とか、この皮膚の伸びをねシリコンバッグ入れた時にねやってあげることでね防げるっていうのがあるので、僕はね結構そのシリコンバッグ包協入れてから脂肪包協をやるっていうのはもちろんいいんですけども、どっちもやるっていうのを決めてるんだったら一気にハイブリッド包協でやってあげた方がねリスクも下げれるし、費用も2つ分けてやるよりは同時にやった方が下げれるので、僕は結構ね同時にやるのをおすすめはしてますね。ちょっとダウンタイムはきついです。次、侵襲性が高いっていうことですね。侵襲性っていうのはオペのねやっぱりリスクとかですね、やっぱりこのねシリコンバッグ包協どうしても、乳腺下の層か大胸筋下の層か、大胸筋を剥離して大胸筋に入れるっていう合計3つ、厳密に言えば4つ大胸筋膜のねところにも入れたりもするんですけど、やっぱりその組織を剥離するという作業があって、このねバストにね結構大事な動脈がちょっとね3つぐらい大きいのがあるので、その動脈を損傷したらね出血のリスクとかもあるんですよね。胸郭がねちょっと一部ね変形している場合ね、下にね組織を剥離しすぎたりすると、気胸のリスクもありますよね。
僕ちょっと一回ね本当に怖いなと思ったのはね、乳房再建のオペで乳房をね、その公共と一緒ですよね。乳がん術後の方で乳房再建で行った方で、教授がね気を起こすっていう事例をね見たことが僕は実はあって、やっぱり手術は絶対ではないので、そういったねやっぱりリスクっていうのはねどうしても劇的に変わる施術、ボトックスとかねやっぱりリジュランとかそういうもので例えば命に関わるようなことはほぼないとは思うんですけど、やっぱりバストっていうのはね結構ね大掛かりな公共っていうのはねかなり大掛かりな施術にはなるのでね、結構ねリスクとかもねあるので侵襲度が高いっていうねことも踏まえて受けるのを、決めていただければと思いますね。で僕もねやっぱり一番起こしたくないのはね下に行き過ぎて肺を守っているね胸腔っていう膜にねを破ってしまって危機を起こすっていうのは絶対に避けたいことの一つなので、そういうのはね絶対気をつけて行ってるんですけど、やっぱりどうしても出血のリスクとかねどうしてもあるので、出血した場合は止めに行くんですけど、やっぱり止血する時にねそこの周辺の組織を焼かないといけないんですよね。そうすると焼きすぎたりするとそこの周辺の神経がもうね一緒に焼かれてしまって、ちょっとやっぱり感覚がなくなったりとかね鈍くなったりするっていうリスクはあるので、やっぱり焼き尽くしてしまうと感覚が本当にもうなくなって、胸とかもねもう一生感覚がないみたいなのも、リスクとしてはありますね。なのでそういったところもね含めて、ハイブリッド包協は、結構ね侵襲度が高いっていうのは十分に理解して受けるべきかなと思いますね。はい、ということで今回はですねシリコンバック包協プラス脂肪注入包協両方の、メリットデメリットを兼ね備えたハイブリッド包協について、リスクとデメリットについて、解説しました。ただね僕的にはハイブリッド包協ね本当にリスクデメリットはあるんですけど、満足度も非常に高くてね自然かつ大きさも確実に出せるっていうのでね、もう現在最強のねボディメイク施術の一つだと思うので、ぜひ、リスクとねデメリットを分かった上で、施術を決めていただければと思いますね。今後も脂肪吸引や包協、に関する動画を投稿していくので、よかったらチャンネル登録といいねよろしくお願いします。それでは。